おはようございます。本日は十勝清水にあります遊び小屋コニファーの方にやってまいりました。で今回はまず新幕の初張り、それと焚き火台の初使用で、最後は鳥ハムとベーコン作りになります。で今回の新幕はルクセのハンマー2というやつになります。2人用なんですけども、半分が寝室半分が前室という形になっておりまして、かなり広い前室が広い設計になっています。で中はこういう感じですね。2人は余裕で寝れます。でさらにこういう感じで、ちょっと見にくいかな、前室がかなり広い感じになっております。ジャージの下のアウトレットランドが入ってる。すごいね。
あったんだね。よし。